知らねえだろ。おお、よかったな。言えないし、言えない。言えない。太郎に変わります。
降り口は前ドアの左側、降り口前ドアの左側です。次はサバネに変わります。
の小道、一度渡りに停まります。いいのかも。ちょっとこしか入れなくて、でもそれも入れるかどうかわからないね。わかった。わかった。だからそれは話はなかったから。山口ラッシーに停まります。